立ち位置はこっちがいいんでしょ。え、一丁前ね。こっち側の顔の方が可愛いんです。私こんばんは、A倉奈々です。はい、もう一回です。もう一回お願いします。ちょっと今考えちゃった。もしよ、鈴木恵美ですって言って、で、そしたらエミナナ往年のセブンティーモデル、じゃあ、A倉奈々です、鈴木恵美です、往年のセブンティーモデルレッスンしましょう。あ、そうしましょう。オッケーオッケー。でもここも使われるんでしょ。使えません。A倉奈々です。鈴木恵美です。往年のセブンティーンモデルです。ちょっと待って、忘れちゃった。ということで今日は大ジャンチャンネル Be Happy にスペシャルゲストのジュンちゃんに来ていただきました。 Be Happy! イエーイ、ジュンちゃんです。どうも美人です。どうも美人です。はいはい、ダブル美人です。はい、ダブル美人に入ります。入ります。お願いします。お願いします。でも綺麗になったね。綺麗だったけどさらに綺麗になったってことね。そうなんですよ、うん。止まらなくて、うん、なんか可愛いが。でも確かに止まってないよね。花粉症の時の鼻水みたい。花粉症の時の鼻水みたい。そのレベルで止まってないってことよ。本当に噛んでも噛んでも止まらないぐらいね。敵の声とかやろ。やめや。ごめんなとこ入っちゃう。ごめんね、大丈夫？気になさらずすみません。はい、ありがとうございます。そして。大変失礼いたしました。てかさ、本当に合戦お疲れ様でした。ありがとうございます。お疲れ様。何の話ってなってると思うんで、ご説明いただけると嬉しい。純ちゃんは最近性適合手術の第一歩である玉取り合戦を、はい、行われたということで、え、合ってますか。そうです、玉取りました。はい、おめでとう。なんかこの間ラジオした時に今月忙しいのみたいな話をした時に、うんうん、今月別にネイル行って、あとちょっと仕事にさあって、あと玉取ってみたいな感じカフェ行くぐらいの感じで言ってたから、すごいそんなカジュアルなプランなんだって思ってたんですけど、うんうん、実際はどうだったんですか。実際は結構めんどくさくって、オペの前に性同一性障害の証明書みたいなのを発行してもらってっていうプロセスがあるんですけど、でそれをもらうためには自分史っていうのを書かなきゃいけなくて、なんとかレンちゃんとかそういうの全然興味なくてセーラームーンばっかり見てました。同じとか、朝倉みなみに憧れてなんか箸の先に紐くくりつけてこうやって身体操ごっこしてましたとか、憧れたでしょ。憧れた憧れた。ここの先に紐つけて。たことない。でもあのダイちゃんとランチした時はまだ現実味がなかった。どんどん日にちが迫っていく過程で、あ、やばい、あと1週間だ、あと3日だ、明日だみたいな気持ちがそうなっていったって感じです。お疲れ様でした。よく頑張った。ピースフル。で、最近どうなんですか。最近は女性ホルモンを打ってるじゃないですか、私、うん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 、弾がなくなって、うん、効きが良くなったような気がもうすでにしてて、取って2週間なのになんかちょっとあれみたいな。すごい、じゅんちゃん爆乳の峰藤子出せ。こっちには聞いてるんだけど、はい、ここは治んなかったんだね。やばい、殴りそう。心にちょっと男残したことやめて。引っ叩きそう。そうそう、そっちそっち殴るのは兄よ。引っ叩こっけ。あの私の動画の方で、最近私がうっかりナンパされてデートに行くというあの詳細をじゅんちゃんの方のチャンネルでご紹介しておりますので、ごめん、こっちでそれ話して。すいません。概要欄に貼ってあります、じゅんちゃんチャンネルからご覧ください。あんた好きピーないの。私は今は、うん、やり取りしてる人は3人ぐらい。3人準備して、どこで見つけたの。どこで見つけたの、それは。Tinder。 あ、Tinder ね。3人も同時にやっていいチャット機能があるの、それは。ライクをしてくれてる人がここに表示されるんですよ。Oh my god。 待って、ちょっと見せて。これがあなたのことをいいよ、いいねって言ってる男の人たち。そうです。 Oh my god。 9999以上いてるよ。待って、しかもイケメンじゃん、みんな。でも、あの、だいたい本気じゃない、要は、ってみたいなところ。ね、ごめんなさい、それ、さすがに道すぎる言葉使うのやめてほしいですか。待って、やめましょうか。え、この人が超かっこいいじゃん。マサツグ？マサツグ。例えば、この青くん。かっこいいじゃん。イケメン。優しそうだし。あ、すごい。ダイちゃんは今、男性のほぼ裸を見て、どういうこと？と混乱しております。これはどういうことなの？トークっていうこと？とも限らないんですけど、うん。ちょっと待って、あんたすごいいっぱい。待って、 DM は結構みんな、誰でも来ると思いますよ。どんな人でも。この中で、ハッピーハッピー。大ちゃんチャンネルってもうちょっとなんかヘルシーなチャンネルだったよね。もうハッピーハッピーだから。それハッピーハッピー。これハッピーハッピー。拝見します。めっちゃイケメンやん。
やばっ。しかも会社経営者。でも私だっていいんだ、やってみよう。あんなイケメンのマスターがいるんだ。紹介してもらっていい、さっきの人。この方はニューハーフ専門の方。お疲れ様でした。あ、この子とか。ハピハピ。ハピハピ。体験します。イケメン。あなたモテるね。ガチで付き合いたかったんですよ。4回ぐらいデートしたんですよ、はい、意外とちゃんとしてて、私最初全然そういうのしたくなくて、はい、だいぶ待って4回目ぐらいでそこまで行ったけど付き合いなかった。告白はしたの？告白もしてない。だからそれも含めてのこの恋愛ゲームじゃないけど出会いを楽しむものなのね。それも含めてのこの恋愛ゲームじゃないけど出会いを楽しむものなのね。モテるモテるとは聞いてたんだけど、ごめん、ここまでとは。でもマッチングアプリでモテたとって、リアルでモテないとあんま意味ない。でもさ、マッチングアプリでさモテた後にさ、実生活で会えてるしハピハピできまくれてるし、始めましょう。ダイちゃんも Tinder 始めます。私も今日からこの後ダウンロードします。はい、お願いします。びっくりしてる。すぐに課金してください。そしてすぐ課金します。貯金してますんで私。これかとにかく、じゅんちゃんがモテるっていうのは方々から入ってたの、情報としてね。自分のこと北川景子とか言ってるさ、ちょっと頭かなさはおかまなと思ったわけ。ごめん、ちゃんとモテてるじゃねえか。こんにちは、北川景子です。こんにちは、A クラナナです。怒られてください、はい、私たち、はい、分かってるんです。なんかいつか怒られるかもしれないと思いながらやってます。だからあんたが怒られるときは私も一緒に謝るし、私が怒られるときはあんたも一緒に謝って。そうですね、ほら、なんかていきましょう。そう、まとめて謝られた方が向こうも許してくれそう。なんか知らないやつも謝ってきた。すごいやつで謝ってきたみたいな。ね、合コンしない？したん？合コンしたい。メンバーは私たちと、あ、私、藤子。あ、もう無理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 。藤子先生がいたら、うん、全部持ってかれちゃうんで。いや、そんな風にあげなくていいよ、相手のこと。あなたたちの方が戸籍は綺麗。何もついてないですからね。何も、私たちですか？クリスタルクリアよ、まだ。そうそう、クリスタルクリア。真っ白なキャンバス、私たちは。戸籍を汚すところから私たちも始めたいよね。汚せそうになったこともない。戸籍をね、変えようと思って、今動いているので。そっかー。一旦やりたいなと思ってるのは、まずその性転換手術と包茎と喉仏を削る手術、それが全部終わったら戸籍っていう感じなの。そうです、うん、だから道のり長くて、ゆっくり行こう。付き合うわ。お茶休憩とかだったら、お茶しかしてくれない。飯も行こう。よかった。気楽に行こう。気楽に行きたい、うん、そう、気楽に行こう。だからこの間の感じでいいじゃん。ネイルして、パーマかけて、膣入れて。生きるって大変。本当に大変です。あの、そもそもさ、やらなきゃいけないことに立ち向かう中でも大変だからさ、今この与えられてる命があることに関しては今日この頃ですかね。それはさ、あ、私あの玉取る手術をした後に、はい、ビッチーズの方の中の一人から送られてきた DM で、確かにと思ったのが、うん、私なんでこんな健康な体にあえてこんなことしなきゃいけないんだろう。ですごく悲しくなって、親にも申し訳なくなって、それを投稿したら、健康だからこそできますよね、親に感謝ですねって言ったの。確かにってなって、親が健康に産んでくれて大事に育ててくれたから今回のその玉取りの手術ができたわけだから。うろこ教育チャンネル言ってる。受信料払って大ちゃんチャンネル。本当に素敵なビッチーズの方だね。ありがとうだよ。なんか私、大ちゃんのチャンネルで喋りすぎ。全然喋りすぎてな。あと5時間なら聞きたい。入りたい。5時間は無理。やるって決めたのはさ、純ちゃんだから、やるって決めてそれをやり抜いた純ちゃん、本当に素晴らしかった。誰が何と言おうとあなたの決断、私はリスペクトする。本当にもう怖すぎた。そうだよね。もうなんか私覚えてるんだけどさ、その手術にさ挑むさ、本当に多分1、2週間前さ、いろんなさ美容施術顔に施してさ、顔パンパンに膨らがってたよね。私あっちの方が怖かった。今だから言わせてもらう。あの時は言えなかった。顔取る前に何やってんのって思って。その時の写真ご覧ください。それはなんですけども、私完全に孫をこので隠れも文字言ったと思って、すみません。どうせダウンタイム会えるんだったら、うん、まあいいだろうっていうことで、全部見えなくしちゃえ。やだな、一気にどーん。仕事全部休んじゃえ。どーん。あの顔で一人でマスクもせずに表参道を歩いてました。あ、そうですね、肝試しって。肝試しやめてる。肝試してたわけじゃないんで。そうですよ、玉取るわけや、肝試してるわけじゃないんで。そうですね、はい、そうです、はい、すみません。結構私あのダウンタイム顔パンパンの状態とかでも電車乗ったりとかしちゃうんですね。うん、あの別にいいんだけど、周りの方のこと考えよう。小さいお子さんの気持ちも考えて。5度見ぐらいもされました。5度見されてるよね、わ、はい、かるよ。大ちゃんチャンネル。
じゅんさんすみません、これが公開されるのが3月か4月ですけども、新生活や目標一つお願いします。どうぞ。私はですね、はい、2024年度の目標としまして、はい、料理をちょっとやれるようになりたいんですよね。はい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 。できるんだけど本当に超簡単な料理しかしないの。切る、炒める、のせるぐらい。茹でる、剥くとかやんないから。本当にできる。できる。それもできる。私も全く料理しないので毎食 Uber Eats か外食です。あ、すごい。私全然毎食ってことはない。結構作るよ。作る気もあるし。見る？大丈夫です。食わせるよ。違う違う違う、あの見るのはいいんですけど、うん、自分が本当に何もできないやつっていう気持ちになりそうだから見たくない。分かった、かしこまりました。そんなことは、あなたの方が素晴らしいわよ。だってなんか何もかもできるようになるって難しくない？苦手領域があった方が得意分野がね、なんか際立たない。確かに。あとなんかちょっと苦手なことある方が可愛いかも。わかる。可愛い。私たち可愛い。可愛い。イエーイ。ちいかわ。でもだから私も料理ができるように、まあなりたいはなりたいけど、うん、新生活の目標か。金稼ぐ。稼ごう。イエーイ。いっぱい稼ぐ。いや、もう十分稼いだな。私全然なんですよ。いや、知ってるよ、あんた。あんたのこの冷蔵庫がどんどんアップグレードしていってる部屋が、最初後ろにキッチン映ってたよね。今もうすごいどえらいマンションじゃない、あれ。やめときましょう。一緒にあれをやってみたいの、私。冷蔵庫のやつ。最初どんな感じだったっけ。なんとかなんとかなんとかだって。あ、そうそう。って言ってでしょ。Tinder で男を食い漁ってるって。人聞きが悪いな。本当に悪いよね。人聞きが悪い。今度一緒に撮ってみたい。撮りましょう。え、私のリールで出していいですか。いいですよ。え、嬉しい。千両いただっけ。あ、ねーねーねー。ということで今日は花上純ちゃんが大ちゃんチャンネルに遊びに来れました。純ちゃんの YouTube も皆さん概要欄に貼ってあるのでぜひ見に行ってください。よろしくお願いします。仲悪いの。仲悪そう。ずっと埋まらない距離感。じゃあねー。じゃあねー。じゃあじゃあじゃあね。Be happy。 Be happy。 最近セイラ君が彼女と別れたの。だからどうですかセイラ君。私ドキドキしてたよ、この間アンテナの時。思ったより綺麗な方でしたって言ってた。大ちゃんのセイラ君っていうイメージが強すぎて私は手を出せません。この間名古屋のポップアップだったんだけど、今日は大ちゃんからセイラ君を奪いに来ましたっていう方がいらして、全然いいんだけど私のものじゃまずないから。なんか言われたの、私の胸をしたたるんじゃなくて。あとこの間ポップアップで言われた一番衝撃的な一言披露していい？大ちゃん、大ちゃんもったいないって言われたの。思ってたよりもだいぶ可愛いって言われた。インスタだとその可愛さ全然わかんないって言われて。だからさ、言ってちゃんと生の方が可愛いよって声を大にして言って。肌がすごく綺麗。顔も可愛いだろ。